悩むね。悩むね。気温単位を換算するとこか。チャイラブってさ、待って、チャイムはラブソング。あ、タタタタタラタタタラタ。あ、できるかな。待って、公演曲ない、そもそも公演曲ない説、手綱もなかったし、手綱とか茶色とかないですね。だからさっき言ったそれと息の単位をやる。うん、ちょっと、そうですね。遠くにいても、公演曲だからないです。あ、でも、粉ジャンプとかある。あ、でもあれか。シングル。参加か、なんだっけ、そういうとこか。なんだっけ、さっき言ってたやつ。無給対応？無給対応にする？なんかね、公演たまーにあるんだけど、何曲も結構あるかな。なんだっけ、ハヒフ。サートの最後らへんか。ああ、いや、これにしよう。最後です。
ったり腰掛けながらかき氷食べて剥がしにいるとかこめかみが痛いとか潮風に吹かれ波を見ていられたらこれもいいかな君の一番近くにいるんだからそんな僕の弱気ムスカンしてよがらせた君の唇僕は清太陽でした。ということで今日はいろんな新しい曲に挑戦してみました。やったことない曲、歌ったことない曲はちょっとね悲惨なやつもあったんですけどありがとうございました。アコギ駅はカラオケもいいんで、そうね、なんかアコギだとさギターのコードとか考えながら歌わないといけないからさ、なんか歌に集中できるからいいなって思った。でもどっちにしろちょっと振りをやってしまって、もうなんか一回ちゃんとさ歌に集中してやりたいね、いつか。ゆくさんありがとう、ありがとうございます。では終わりにしようかな、終わりにしたいと思うんですけど、そうですね、パッションフォーユーのイベントをやっているのでぜひ皆さん応援してください。応援してくださいお願いします。ぜひリクエスト系をねいっぱいゲットして私に投票してくれたら嬉しいなと思います。はい、とてもとても嬉しいなと。10日だっけ中間発表またあるので、前回13位だっけな、そう、でもなんか最終的に選ばれるのはちょっと4位以内なんでちょっと結構厳しいんですけど、まあ今まで商売イベント出てなかったのとこう SNS もないっていうねあれもあるので、ちょっとまあフリーっちゃフリーではあるんですけど、それでもこうやってくれる人がいたらね次からもちょっとやってみようかなってなるかもしれないし、私もねちょっと
珍しくパッションフォーユーのイベント出てみたのでぜひまた10日の中間発表まで、そしてイベントはその後もあるので、あのよかったらこう一緒にやってくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで、いろいろ多分 DMM 配信が24時間見てた人今頃寝てるかもしれないんですけど、はい、来てくださった方ありがとうございました。団長読みをしようかな。13位かまぼこさん、12位ひらがなてらしさん、11位かずかずさん、10位住職さん、9位パンダの低音さん、あ、キャさんのモバメありがとう。8位カリオンさん、7位しんちゃん、6位カンさん、5位モナカさん、4位クマさん、場所振りお願いします。3位福さん、2位モータシンさん、1位島風丸さんです。ありがとうございます。島風丸さんありがとうね、あの桃太郎みたいなやつ、桃太郎タワーみたいなやつありがとうございます。なんかね、最近はタワーにもいろんな種類があってですね、私が初めてこうショールームやったのはまだこうグループに入る前だったんですけど、タワーといえばあの東京タワーしかなかった時代だったんですけど、今はねなんかいろんなのがあるんですね。かまぼこさんありがとうございます。皆さんあの本当にギフトもね全部見てました。ちょいちょい読んでたから多分名前は多分読んだかなと思うんですけど、読んでない方いたら教えてください。多分読んだかな。歌ってる途中にもう見てたんですけど、言われてないって人いたらぜひ教えてください。ね、すごいね、ありがとうございます。あ、そう、ハッシュタグキャノンティータファッションフォーユー P4U でぜひあのね、なんかあったらつぶやいてもらったり、こうわからないとことかあったら共有してもらって、私もなんか全然初心者でなんかわからないところから、ショールームでこれってどうやってやったらいいのみたいな感じのところから本当に始まったので、ゼロから始めてたので多分初めての人はね、私みたいにもしかしたら分かんない人もいるかもしんないから、まあ助け合えたりとか、なんかまあできたらいいなと思ってます。分からなかったらだからまあそのハッシュタグ調べてもいいかもね。ぜひよろしくお願いします。ということでもうすぐ6000人ですね、ありがとうございます。あ、ショールームのルームフォローもお願いします。ということで、使いすぎだ今日。DMM ね、見てくださった方、ありがとうございました。あの、よくわからないスタッフさんからの注文のラジオ体操だったんですけど、まあ、無事に、こう、面白くできたのかな。面白いって思ってもらえてたら嬉しいです。中にはもしかしたらね、あのガチであれやばいやつみたいな思ってる人も多分いると思うんだけど、そう、ラジオ体操をね聞かせていただきました。そして電話もね、マキコさんとさせていただき、マキコさんの電話からかかってきたのかな、あれ通知見ればマキコさんの電話番号を知れるということですね6000人超えてありがとうございます。ではシールが取れただけです。なんか DMM 見てるときは私は平気だったんですけど、
なんか千葉は多分名古屋より遅かったのかな、雷とか雨とかすごかった。はい、ということでまずはね、パッションファイヤーよろしくお願いします。ということで今日言い過ぎた終わりにします。ありがとう、カラオケ配信、珍しいカラオケ配信でした。ありがとうございました。バイバーイ、バイバーイ、バイバーイ、おやすみ、よろしくお願いします、ゲーム、バイバーイ。